働ける確証なしって言ったよね。貯金もね、5万円。はい、それでは本日の人脈開放宣言、長野県佐久市のフレンチ、はい、オーナーシェフの大北正義こと、はい、マサさん、マサさん、どうもどうも、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ダンと開放してきます。ありがとうございます。ありがとうございます。なんでフレンチやったの？だその経緯みたいな。経緯はね、その元々サラリーマンや。あ、リーマンだったの？リーマンだった。あ、リーマンショック受けたの？受けた。一番やった。何年ぐらい？22年ぐらい前。1999年。だから2000年問題だよね、多分。あ、だからあと、まあ、ノストラダムスの予言が来る前に脱サラだと。そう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 。でもね、最初やっぱり当時ね、やっぱり炒飯ブームが続いてて、ね、あ、そうだよね。やっぱりもうフレンチっていうよりもやっぱり、うん、イタリアンの憧れじゃないけど、そうね、まあ、フレンチって遠かった。遠かった、そう、遠かった、遠かった、遠い、遠い、ね、子供の頃にね、うん、親と行くわけじゃないし、うん、そうだね。でもちょっとこう炒めしだと、うん、まあまあ、家族で、まあ、まあ、ピザでも、まあ、ちょっとね、そんなね、結構安易な感覚で、うん、広島の町場のね、まもしイタリアンに、うん、最初、あ、飛び込んだ、まあ、飛び込んだ。え、料理経験あったの？ないない。マジで？ないですよ。どういう脳みそ？ただなんか家庭科が得意だったね、学校の。お前脳みそカニみたいな。まあそんなもん。そのくるみぐらい、くるみぐらい、くるみぐらい、くるみぐらい。料理、うん、まあ家ではやってたんで、うん、あとその時に美味しいって思われたんじゃない？かもしれない。家族から。それ美味しいと思われて、そこで多分、うん、快感というか、あ、喜びを感じ、出ちゃった。地元広島、はい、のイタリアン、はい、イタリアン入ったらそこで初めて、うん、まあまあ、師匠というか、まあ、教えていただく先輩がフレンチ出身。あ、そうなんですね。そうなんです。へえ。で、あの、その時まだ小僧のこと、二十歳ぐらいだから、小僧のことでイタリアン入ったのね、うん、あのレシピとか、うん、例えば仕込み表とかね、うん、あの食材とか全部フランス語なの。あ、その人だけ、まあ、その人に付きっきり教えてもらってたんで、あの全部フランス語になっちゃったんですよ。へえ、なるほど。なんかね、ジローラモになりたかったのに、ジダン、ジダン、そうそうそう、ジネディーヌ、ジダン、ジネディーヌ、ジネディーヌ、ジダン、ジャム違う。まあ、そう、2年、2年ぐらいですね。ホールームと仲やって、うんうんうん、で結局まあ、まあ、やめて次にってなった時にその方にフレンチを紹介してもらって、あ、次、へえ、ここ行け、なるほど、なるほど、みたいな感じで。それがまあハウスウェディング。あ、そう、要はあの、まあ、当時流行ってたんですよね。いや、そうなの。ウェディングだとフレンチ、うん、フレンチでしょ、でしょ、うん、外からフォークとナイフがあってみたいな。そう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 、25、6になってたから、その26になった時に、うん、でも昔からこう結構あの有言実行が好きなタイプというか。あ、そうね。そう、それでやっぱ、うん、あの海外行って修行するみたいなことを。それで、うん、いろんな人に言っちゃった以上、うん、行かないと恥ずかしいな、まあ、あいつ言うだけでやんねえなって、うん、そうそうそう、で、あって、うん、フランスに行こうと、はい、決めたんですけど、まあ、やっぱりその、うん、当時コネクションがないんですよね。あ、要は海外との、はははは、まあ、ワーキングホリデーっていう制度が、はい、やっぱり海外に行くのもあって、うんうん、それで1年間ね、フリーなビザがもらえるのって、うん、それで好きなことやればいいやって、うん、でフランスに行こうと思ったら、店員がね、うん、年間500人応募があって、うん、まあ、その論文を書くの、うん、論文、まあ、日本語かフランス語か英語、え、文字書けるの？文字なんかね、うん、書けない。書けないゆえに、ゆえにフランスはダメだろう。で、調べたら、うん、カナダ、あ、カナダ、まあ、ケベック州っていう州、はいはい、東側、まあ、東側、ニューヨークの北に、はいはいはい、まあ、あのモントリオールっていう土地、うん、そこはどうやらフランス語圏、あ、そこはね、店員がなかったんですよ。あ、へえ、1万人だったかな、なんか、で、先着順。あ、なるほど。じゃあ苦手に筆記もなし、なしで、インタビューもなし、勢いがあるやつ、あれはすごい、いけるんです。
そうそうそう、まあ、まさに向いてた。向いてたからね。フランス語を覚えて、うん、そこで、うん、でフランスそのまま行っちゃいみたいな。行ったんですよね。うん、それとなんかの縁で、やっぱり、まあ、あのフランス語圏だけあって、うん、こうビストロというか、まあ、フランス式の食堂みたいな店が本当の中に多くて、うん、それそれですごい勉強になって。へえ。うん。でそこで。まあ、運がいいことに就労ビザいただけて入ったところで、え、ちょっとね、あの、働ける確証なしで行ったよね。なしです。貯金もね、うん、5万円ちょっと待って待って、うん、あのでもね、なんか、うん、なんとかなる、分かんないね、若い頃って。あ、もうなんかさ、なんとかできるって思っちゃう、思っちゃうよ、ね、思うよね、うん、今やれっつったらね、いや、ちょっとダメだね、ちょっと無理だよ、変な知恵が出てくるでしょ、いろいろ。だからあの頃はそれで良かったのか、2日目に仕事決まった。2日目に、うん、どういうこと。歩いてたらなんか募集的なのが多分書いてあった。ああ、うん、で、こうやって、なるほど、片言しか喋れないのに受かったかどうかも分かんないわけよ、その面接が。え、相手はフランス語、あのケベック人だから、フランス語、フランス語。ああ、で喋ってくるんだ。でもそこがたまたまね、たまたま運が良くて、うん、1個の店に、だから寿司のバーがあって、うん、裏からフレンチが出てきますみたいな、あ、へぇー、イタリアンが出てきますみたいな、そういう逆もしっかりあって、だからそこに日本語がちょっと分かるやつが来た、香港人がいたそうちょっと分かる、なるほど。それで働かせてもらって、へぇー、そこで、もうだから運が良かったっすよね。こう排水の陣じゃないけど、なあ、ありがねこれだっつって、うん、なんか、まあ、根性入るのかな、うん、気合がこう伝わるのかなと思って。これ何、昭和初期の話聞いてるの。そう、そんな感じで、いまだにアナログだから。カナダ何年いた。カナダはね、トータル7年。そんな7年間同じ店にいたんだ。実は1個変わってるんですよ。ほうほう。最初の店ではただ働いてるだけだった、うん、で、ちょうど、うん、半年ぐらい働いた時に、うん、まあ半年経ってるからもう帰る準備もするじゃん。1年間しかないんで、まあまあそうだね、そうだね、うん、まあここまでだろうなっていう時に、ちょうどあのお寿司とフレンチをやってる店っていう、そこ日本人のオーナーの人が、まあ中のフレンチやってるシェフが辞めるかなっつって、フレンチのシェフを探してた。ほうほう。食い方がヘッドハンティングみたいになっちゃうね。あ、へえ。その店にはすごいお世話になった。あ、まあまあそうだね。行って2日目で、そりゃそうだわ。こんな見ず知らずの東洋人を拾ってくれて、なんか義理じゃないけど、それね、まあまあ、恩を穴で返したくないから断ったんですよ、うん、最初。そしたらね、うん、そのお世話になったその最初の店の政府が辞めたんですよ、うん、独立するかなんかで、うんうん、辞めるってなって、ほうほう、じゃあいる意味もないかなってなって、なるほど、この人いないんだって、そのシェフがいないんだったら、うん、じゃ あのそっち行ってもいいかなっていうふうな流れになって、うん、なね、そしたらまあピザを取ってあげる、うん、店でピザを取ってあげるから、あ、就労ビザですね、なるほど、うん、に切り替わった、切り替わって、そう、そこで今の妻と会うんですけど、うん、ああそうなんだ、あいさん、その店で、あ、へえ、まあ運がいいのかな、うん、なんか、そこからまあいろんな料理をその店で2人で考える、なるほど、で、ただね、ここで今店やってますからね、うん、何があるかわかんないよね、明日は、そうです、うん、でも1年フランスも行ったんですよ、あ、そうなの？うん、あ、そのカナダの後、カナダの間に、まあフランスとかだ、パリとか行ったの？リオン、あ、いいね。ね、美食の街って言われてるところ、へぇー、ね、1年間、それもまた、あれ、あの、つてもなし、すごいね。え、じゃあ職人はありつけたの。職人ありつけたのは結構早くて、うん、リヨンで日本人シェフがやってるフランス料理があって、うんうん、ちょっと話させてもらって、うん、ちょっと少し気に入ってもらって、うん、で次の日、なんか電話かかってきて、うん、エプロン渡されて、いや、仕事。いやなんか、いや感動的だね。ありがたかったですね。本当にこう、拾っていただいて、お世話になって、そこで、まあ、リオで1年間。1年間。で、帰国しようと。なるほど。で、カナダに帰ったんですよ、また。で、帰ってきたんですよ。2013年か。
中に帰ってきたのか。そうそうそう。に日本に戻る、はい。その時に広島っていう選択肢はなかったの？もちろん、ありありですよ、うん。ただその時はもう、そうか付き合ってたのね。で、帰国したら、まあ、籍を入れて、まあ、こっちが地元でやろうよ。なるほど。奥さんがこの長野の作詞。作詞。俺は広島の、うん。広島だから、どっちなんだろう。で、言っときながら広島に帰るの満々。寂しがりだしね。寂しがりだし。すごい寂しがりだし。気づいたらいたよね、作詞。作にいた。なんていうか分かんない。なんでかね。まあ、導きかもね。導きじゃないでしょうかね。で、帰ってきて、すぐルカレオープン、はい、いえ、そっからね、3年間かな、うん、違うことやってました。修行したの？修行というかね、うん、今までその、サービスってことを本気でやったことがなかったんですよ。料理はずっと作ってた、厨房で。なるほど。お客さん対にそうか、まあ、話すとか。接客ってこれ大事だね。大事でしょ。むしろそっちの方が大事。いや、そうなんだ。なことはあるでしょ。っていうので、普通にね、接客業にいました。ティファールのフライパンを売ってました。ベーナー売ってた。ベーナー。何それ。マジで売ってました。結構あったんですよ、2年ぐらい。あ、そんなやったの？うん、それやりながら、うん、夜は深夜のね、うん、洗い場のバイトを。接客業を学ぶのと、はい、夜のバイトは、まあその、回転資金を。回転資金です。はぁ、うん。ラーメン屋の店長がいらっしゃる。あ、マジで？ 1 年間。店長ってね、うん、いやすごい。いやいや、店長大変だよ。大変じゃない？大変だよ。うん、料理もそうだけど、うん、料理よりも、いやもうシフト、うん、人をまとめるってね、まとめる一番大変かもしれない。ないその時にもしかしたら、はい、経営の基礎みたいなものの入り口、うん、あそう入り口触りだけは、うん、あそれもでもあれじゃラッキーだったね。遠回りしたように見えるけど、うん、実は人生終わる時に最短距離だったって思うかもしれない、うんうん、なんかね今でもそれをちょっと感じるところが、うん、あれ遠回りは無駄じゃない。いやそうなんだよね。経験ってね、後から若くして成功した時って、うん、その先に何かつまずきがあった時に、うん、立て直せないことが多いじゃない。多いけど、ね、苦しい思いとか、うん、なんか勉強させてもらったことがあったら、うん、もうなんとかなるんだ。なんとかなる。そう。あれは、あ、これはあの時こうだったなとか、まあ、引き出しの量だよね。だから、思うけど、どんなことやるの、いやいややっちゃダメだよね。そうだよね、まあ、楽しみながら、ね、楽しみは絶対いつか役に立つっていうのは、そうそうそう、分かる分かる、まあ、多分、ね、先人たちもそうやって言って、ね、うん、くださったけど、その意味が分かる。無駄だって思う気持ちだけが無駄なんだよね。そう、そう、その通り、本当に。だ何でも楽しい、あ、これなんかなんだって思ったら、もう絶対なんか役立つよね。役に立つ、本当に役に立つ。これ、真髄だよね、本当に。だから言ったら最初のサラリーマンのこともかなり生きてる、うん、サラリーマン何年やったの。サラリーマン2年、3年弱かな、3年ぐらいかな、はあはあ、20歳、21歳まで高卒で、うん、あれはね、かなり役に立ってる、うん、料理だけやってきた人と、いや違うよ、違うかもしれない。サラリーマン経験するって実はいいことなんだよ、ね、うん、すごいいいことです。理不尽が多いじゃん。多い、半端ないじゃん、半端ない。ボディもね、メンタルも特にメンタルだね。メンタルだね。メンタル、ボディもそうだけど、うん、メンタルに関してはね、いや、たくさんの優秀な才能も見てきたけど、うん、メンタルがやっぱ弱くて辞めた人ってたくさんいるじゃん。いる。成功する人ってメンタルじゃん。メンタルだよね。いや、ほんとそう思うわ。その鍋と洗い場と、うん、ラーメン、ラーメンやってが終わって独立、うん、独立です。そうで、今な、何年？今ね、5年1ヶ月ですね。あ、この間そうか、5年、5周年、4月で、ね、5周年なんで、まあ、ありがたいですよね、5年持つなんてね。で、この5年、はい、で、料理って、その、はい、飲食店って、なんだっけ、1年、3年、5年、そう、7年、10年、5、10とかかな。まあ、多分、地方と都会で多分また変わってくるとは思うけど、うん、確かに、何だっけ、10年迎えた時に、うん、1割しか残ってない。残ってない。うん、で残ってない。たった1年でもな、7割。だって3年で7割だなと。3年か5年かで7割。で、7割なんだ。
だからまあ一応そのなんか3割には残ってる。残ってるわけじゃん。で多分10年目の1割しか残んないところにもう多分今大丈夫、うん、残れる気がする。で、すごいじゃない、3年目の時に、うん、3年目の途中でコロナが来てる。そう、あ、4年目の途中、ね、4年目の途中、4年目の途中、4年途中でコロナ来てる。4年目になった時にコロナが来て、いや、どうだった、絶望しなかった多少。あのね、うん、最初はした。ただやっぱりちっちゃい店やってて幸いだったのかな。なまあ、あの、うん、奥さんと2人だし、まあ、だからランニングコストっていうところ、ね、そこが一番ですよね。今冬眠だなぐらいの感覚でね。もちろんね、その国とか自治体の支援とかもね、うん、もちろんあったのでやっていけてるのもあるんですけど、うん、すぐ切り替えてね、2人で、うん、なったら従うしかないじゃん。まあそうだよ ね、そんなことね。だからここでタフネスがね、タフネス、さっきのその5年続く、うん、10年続くじゃないけど、多分ね、飽きずにできるかってことがすごい大事なんじゃないかな。あると思う、あると思うね、あると思う。じゃあ皆さん、長野県佐久市のルカレバで遊びに来てください。